水の味は実に幽怨な趣を持つ。相手を待つ。黒き翼よ、五感奥義。やっても形、はい。無双の風、シミュレート、安全距離、確認。6308式ユニット。これが海山を滅ぼした力だ。はっ。吸引テスト開始。影のカラスが、ゆっ。行くぞ。6308式ユニット吸引テスト開始。炭になるがいい。黒き翼よ、この剣はわかるかい。雨描きがたし。6308式夜の権限。これが海山をほっ。安全距離確認。吸引テスト開始。またか。7号式モジュール五感奥義。やっ。さっ。影のカラスが。歌よ錦となれ。お嬢様の超拡散形態。安全距離確認。バーベキューの時間だ。相手を間違えたら。私のお家にいらっしゃい。ふふ。討伐となるがいい。た。静粛に。運命よ、ここにいでよ。全部丸見えね。邪魔をするな。海、私は帰ってきた。手をつなぎまし、欲張る。触る。
ありますよ。最善を尽くそう。風の歌、雲の行くごと、風を知れ。燃えろ。てふん、捕まえた。見切りました。はっ、やっ、せっ、たっ。最善を尽くそう。風の行く先を。どの目が出るかしら。急がなくてもいいのよ。かかれ。雲の中、借りなくと。裁きの雷。これをかかれ。ふっ、はっ。OK。みんながそばにいてくる。OK。はい。そこだ。あっちゃった。捕まえた。終わりね。ここより弱滅の時。はっ、はっ、いざ全力攻撃だ。風は、お客さん撃、雲の行くごと、風を見切りました。さっ、最善を尽くそう。大作兵、痛がったね。無我の境地。風を知れ。みんなは俺が守ってるんだ。借りなく失敗よ。ほら、裁きの雷登録。お客さん、お客さん、どの目が出るかしら。捕まえた。全力攻撃だ。風の似た雲の行くごと。ただ改心したいっちゅうんなら、おどけながら子供たちの前で鬼のふりして花火大会を盛り上げてくれたら見逃してやっても。よいみや、もうとっくに行っちゃったよ。は？超うちの話最後まで聞き